放送界きってのてっちゃんアナこと日テレアナウンサー藤田大輔がホリプロマネージャー南田祐介と共に今しか出会えない鉄道風景を求めて西へ東へ駆け回る。次回は長崎県を走る島原鉄道。一体どんな鉄道旅になるのか。鉄道発見伝鉄兄ちゃん藤田大輔アナが行くはご覧の時間に日テレプラスで放送。